バンコクでクラスターが発生したということは、コロナ禍の現在でも日本への旅行人気が依然として高いことが伺える、そういった結果となりました。こんにちは。人生に楽しい旅を、住みです。今日はバンコクでクラスターが発生してしまった、そういった話が入ってきましたので、そちらについてお伝えさせていただきます。タイでは昨年末の12月にサムットサコンというところでクラスターが発生して、それから新規感染者が増え出したんですが、規制を厳しくして新規感染者数が少なくなってきていたところだったんです。ただここに来てバンコクでクラスターが発生した、そういった話が入ってきましたので、これから広がっていかないことを祈っていますが、現時点でわかる情報、そちらを集めましたので、そちらお伝えさせていただきます。またタイではワクチンパスポート、ワクチンを接種した人はタイへの入国に関して規制が緩くなる、そういったことが話し合いをされています。そのことに関して実際にタイの国民の人たちはどう思っているのか、そこが大切なところになると思いますので、ワクチンパスポートについてのアンケート、そちらが発表されましたので、そのことについてお伝えさせていただきます。あとコロナワクチンに関してなんですが、種類によってはリスクがあるんじゃないか、そういったことが最近話題になってきています。もちろん風評を広めたいとかそういった気はないんですが、これから2021年、2022年にかけて皆さんもワクチンを接種する人が多くなっていくと思います。そういった上でなるべくリスクを避けるためにも客観的な事実、そういったところはお伝えしておいた方がいいと思いますので、現在リスクがあると言われ始めているワクチン、また有効性があると思われているワクチン、そういったものについてお伝えをさせていただきたいと思います。今回の情報、大切な情報が詰まっていますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報、最新情報をお届けしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航情報、そういったものも最新情報を追いかけて皆さんにどんどんお伝えしていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまずバンコクのクラスターの情報からお伝えさせていただきます。こちらはタイランドハイパーリンクスからになります。まず3月15日の時点での情報を見ていきたいと思います。バンコクにバンケイ地区というところがあります。こちらで地図を見ていただきたいと思います。こちらでは3月11日から14日までに検査を受けた4991人のうち224人の陽性が確認されたということなんですね。そういったことを受けてタイ政府は2月20日から3月13日の間にこのバンケイ地区にある6つの市場、こちらにリストを出します。この6つの市場をこの期間の間で訪れた方々には、バンケイ地区にあるモールの隣の公園に設置された移動式の無料検査場で検査を行うように呼びかけているということなんですね。そして続きましてこちら、バンコク州法からの記事になります。タイ保健当局はバンケイ地区にある市場で新型コロナのクラスターが発生したことから感染拡大を防止するためにこのバンケイ区の市場6カ所を3日間閉鎖すると発表をしました。さらに感染者が増加を続けた場合は閉鎖期間は延長される可能性もあるということです。それではタイでの新規感染者の数はどのようになっているのか、こちらについてお伝えさせていただきます。昨日の統計をバンコクポストから見ていきたいと思います。タイでは3月16日、149件の新型コロナウイルスの新規感染者、こちらが発見されたと発表をしました。この内訳に関してなんですが、バンコクで確認されたのが100件になるということなんですね。また、12月の末にクラスターが発生したサムットサコンでは34件だったということです。それ以外には海外から入ってきた外国人たちから隔離検疫中に5件が見つかっているということです。ですので、バンコクが100件、サムットサコンが34件、海外からが5件ということで、全体で139件になるんですが、それ以外のところで見つかっているのは10件と低い数値にとどまっているということなんですね。ただ、やはりバンコクでクラスターが発生したということは、まだ検査を受けてないけれども陽性であるという人はある程度バンコクにいるんじゃないかなと思いますので、政府もバンコクで新型コロナウイルスの検査を積極的にしていくのを26日まで続けるという、そういった予定だということですので、なるべくこの政策が功を奏して広がっていかなければいいなと思います。タイでは実際に3月15日月曜日に新型コロナウイルス状況管理センターの本会議が開催される予定だったんですね。その本会議によって外国人がタイに入国する際にどれだけ規制を緩和していくか、隔離期間をどれだけ短くしていくか、そういったことの話し合いを本格的にする予定だったんですね。
ただ、このバンコクのクラスターが関係しているのかはわからないんですが、3月15日には本会議は開かれませんでした。タイの旧正月であるソンクランの祝賀行事の開催についての話し合いもしなければいけないというところがあると思いますので、この本会議なんですが、3月19日に開催される予定だと今発表されているようです。この3月19日までにバンコクの新規感染者数がどうなっていくのか、そういったところも結構キーになってくると思いますので、感染者数が爆発せずに小康状態を保っていき、そしてだんだん減っていってくれればなと願います。それではですね、次にワクチンパスポートという制度をタイが取り入れようとしているんですが、これはワクチンを接種した人がその証明書を持つことによってタイ国民が海外に行きやすくなるですとか、外国人がタイに来た時にその証明書を持っている人は隔離期間が短くなったりとか、タイに来やすくなる、そういったものになるんですが、実際にタイ国民たちはどのようにワクチンパスポートについて思っているのか、そちらについてのアンケート結果がありましたので、そちらをお伝えさせていただきます。こちらアジアトラベルノートからになります。まずこちらのアンケートなんですが、バンコク大学による世論調査ということで、1210人にアンケートを取ったということです。そのアンケートによると、ワクチンパスポートがどういったものなのか、またどのようなメリットがあるのか、そういった質問に対して知っていると回答したのが 30.8% だったということです。残りの 69.2% は知らないと回答したということです。また、このワクチンパスポートの制度が導入された場合に、このワクチンパスポートを使って海外に行きたいかどうか、そういった質問に対しては、32.8% の人がワクチンパスポートを利用して海外に行きたいと答えたということです。その海外に行きたいと答えた人たちの中で、どの国に行きたいですかと質問したところ、なんとですね、半数近くの 44.6% が日本を選んだということで、日本がダントツトップだったということなんですね。それ以外には中国が 9.3%、アメリカが 6.3%、韓国が 6%、マレーシアが 5% の順となっていて、日本が本当ダントツのパーセンテージを示しているんですね。このコロナ禍の現在でも日本への旅行人気が依然として高いことが伺える、そういった結果となりました。また、このワクチンパスポートを導入することにより、外国人旅行者が来やすくなって、外国旅行者を受け入れることは、タイの旅行業界を回復させる手助けになるか、そういった質問に関しては、なると答えたのが 71.7% だったということです。その中で、間違いなくなると答えたのが 40.1%、おそらくなると答えたのが 31.6% だったということです。ただ、今回のこのアンケート調査対象の 49% の人がワクチンパスポートが利用可能であれば、ワクチン接種証明書が偽造される可能性があることを懸念していると、そういうようなアンケート結果も出ているということです。本当に日本に来たいと思ってくれているということはとても嬉しいことですよね。ただ、まだワクチンパスポートに関しての認識は3割ぐらいにとどまっているということで、日本でも海外でヨーロッパとかイスラエルとかそういったところでもワクチンパスポートのことが取り沙汰されている、そういったことを知っている人はある程度少ないと思いますので、世間的な認知度としてはワクチンパスポートはタイでもまだまだ少ないんだと思います。これが認知されてくるようになると、ワクチンパスポート肯定か否定か、そういう反応がどういう風になっていくのか、そういったところとても大切になってくると思いますので、そちらもまた情報が入りましたらお伝えさせていただきます。それではですね、次にリスクがあるんじゃないかと話が出てきているワクチンの種類に関して、そちらのことをお話しさせていただきます。こちらの記事を見てください。血栓懸念、使用中断拡大、アストラゼネカ社製のワクチン、そういったテーマになります。まず、ドイツの保健省は15日にアストラゼネカ社製のワクチンの接種を受けた人に血栓の症状が報告されていることを受け、使用を一時中断すると発表をしました。また、フランスでも新しい見解が出るまでは接種を中断すると発表したほか、イタリアやスペインでも使用を見合わせるということです。一方で、ヨーロッパ医薬品庁は現時点では効果がリスクを上回っていると改めて発表して、WHO では血栓の症状とワクチンが必ずしも関連付けられているわけではないと述べているということなんですね。このことに関しては、ヨーロッパ医薬品庁も16日に会合を開いたんですが、18日にも血栓とワクチンの因果関係があるかどうか、そういったことについての結論を出す予定だということです。アストラゼネカによると、ヨーロッパとイギリスでは約1700万人が接種を受けており、先週の時点で報告があった血栓の発生件数は40件未満だったということで、因果関係はないとそのように話しているということなんですね。そしてこちらの記事も見ていただきたいんですが、3月15日の正午時点では
アストラゼネカのワクチンの使用を中止している国はこちらになります。インドネシア、オランダ、アイルランド、デンマーク、ノルウェー、アイスランド、ベルギー、ドイツ、フランス、イタリア、コンゴ民主共和国、これらの国が現在アストラゼネカのワクチンの接種を一時停止しているということなんですね。ですので今後の動向によりますが、前回こちらの動画でも中国製のワクチンに関して有効性が本当にあるのかどうかというような話をさせていただいたんですが、アストラゼネカのワクチンに関しましてもリスクがあるとなると打つべきかどうか、そちらもちょっと判断をしなければいけないかなというところにもなると思いますので、将来の人生にも大きく関わってくることにもなりますので、今後もこのチャンネルではワクチンの情報も追いかけて皆さんにお伝えさせていただきたいと思います。そんな中なんですが、悪いニュースばかりではなくて、イスラエルではこのようなニュースがあるんですね。こちらの記事を見てみてください。イスラエルでは1日感染者数が1000人を割れてマスクを脱ぐ準備をしているというような、そういうようなニュースが入ってきております。新型コロナウイルスのワクチンの接種率が 60% に迫っているイスラエルでは、早ければ翌月には野外でのマスク着用の義務の措置を解除する準備中にあるということなんですね。イスラエルではですね、ワクチンを接種した人たちにワクチンパスポートとしてグリーンパスと呼ばれているんですが、そういったものを発給しているんですね。そしてそれを持っている人たちはイベント会場に行けたりとか、イスラエルを自由に旅行できたりとか、そういうような状況に現在なっています。そしてこのグリーンパスを持っている人たちが海外旅行に行けるように、そういったことも計画していると伝えられております。このような規制緩和をイスラエルが相次いで準備をしているのは、コロナの新規感染者数がどんどん減っているからというところなんですね。それではどのように減っているか、数値を見ていきたいと思うんですが、注目するところは先月の21日に封鎖措置をイスラエルで緩和したのにもかかわらず、それ以降もイスラエルの1日の新規感染者数が減少しているというところなんですね。まずこのイスラエルで封鎖の規制緩和をされたのが先月の21日、こちらの新規感染者数は1日あたり5530人だったんですね。それから14日間が過ぎた3月6日には3262人に減少して、3月13日には1601人、14日には749人と、1日の新規感染者数が1000人を割れるところまでなってきたということなんですね。多い時は1月の20日とかは1日の新規感染者数が1万213人だったので、それから比べると相当減ってきているということなんです。こちらのグラフも見ていただきたいんですが、このようにワクチン接種を始めてしばらくしてから急激に新規感染者数が落ちてきているということなんですね。じゃあですね、このイスラエルでどのワクチンが接種されているのかということを調べてみました。こちらの記事を見てください。イスラエルで主に使われているのはファイザーのワクチンということなんです。イスラエルで得られた新型コロナウイルスワクチンの接種結果なんですが、94% から 97% で予防の効果があると、そのように実証されたということなんですね。これはファイザー社が臨床治験で示している 95% の有効性があると、そのようにしているのとほぼ一致する水準だということです。またイギリスで広がっている強い感染力を示している変異株に対しても有効であることが示されました。ただ南アフリカの変異株に関してはイスラエルでの感染例が少ないために有効性は確認はできていないということです。ですので今のところいろいろなワクチンがありますが、ワクチンというものはリスクがあるというところはしょうがないところではあると思うんですが、そういったところからもいくつかの種類のワクチンを見たところ、現時点ではなんですがファイザーが有効性が高いのかなというふうに見れると思います。ただ現時点ではありますので、今後どのようなデータが発表されていくか、そういったところはまだわからないところもありますので、そういった情報が入りましたらまたお伝えさせていただきます。後悔をしないように、これからの人生のためにリスクが少ない、そういったワクチンを選ぶ必要はあると思いますので、ここは本当に大切なところになると思いますので、また情報が入りましたら皆さんにお伝えさせていただきます。皆さんからも新しい情報など入りましたらぜひ教えていただければと思います。いかがでしたでしょうか。今回はバンコクでクラスターが発生したということ、またタイでのワクチンパスポートについてのアンケート結果、そして現在アストラゼネカのワクチンがリスクがあるかもしれないと、そのような情報が入ってきている、そのことについてお伝えさせていただきました。この2021年、2022年
我々が海外渡航に行く上でもワクチンを接種することに関してもとても大切な時期になってくると思います。このチャンネルではそういったところの大切な情報をなるべく選んで皆さんに有益だと思われる情報をお伝えしていこうと思います。そしてだんだん海外にまた行くことができるような、将来には以前のように容易に海外に行くことができるような、そういった未来を待ちたいと思います。今回もこの動画を見ていただいてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回も動画ご視聴いただきましてありがとうございました。